カツオ、はーい、ということでやっていきましょう。どうも、ラルございます。ということで、今回はですね、スマホ版ニャンコライ戦争、サルアカ、でやっていこうかなと思います。ということで、今回ですね、やっていく内容に関しては、アクションこちらでございます。今回は、海岸のゾンビ襲来に挑戦していこうかなと思います。で、めちゃくちゃ余談なんですけども、最近またね、映画版バイオハザードを見始めました。で、こちらのステージに関しては全2ステージということで、猫ゾンビを第3形態へ進化させる権利の方が獲得できるステージでございます。よし、じゃあ早速ですね、やっていこうかなと思います。で、ボスに関してはあれだよね、猫ボーンだっけ？あれが確か大量に湧くんじゃないの？取り巻きはあんまりなんか出てこなかったイメージはあるんですけども、どうだったっけな？もう最後にやったのがね、もう2、3年、もうもっと前から、もうすごい前の話なんで、ちょっと全然記憶ないんですけども、まあとりあえずちょっと頑張っていこうかなと思います。で、編成に関してはまだ組んでないんで、ちょっと今からちょっと軽く、編成の方をね組もうかなと思います。どうしようかな。まあまずは壁を出しつつって感じがするんだけど、まあできればね、今回のまあメインに関してはまあパーフェクトだったり、まあムートっていう感じでいこうかなとは思ってるんで、ワンチャンちょっと枠開くのかなと思うんで、ちょっと軽くなんかあれかな、ニャンコンボ入れましょうか、せっかくなんでね。え、何これ、ぐるぐる大回転ってこんな、待って、だってこんなニャンコンボあったっけ？なんかすごい初めて見るんだけど、気のせいかな？今まであったのに俺気づかなかった系なのかな、もしかしたら。せっかくなんでこのぐるぐる大回転しましょうか。で、大回転しつつ、ちょっと今からまた軽く編成の方を組みましょうか。なんかいいね、ぐるぐる大回転って、なんかいい響きでございますけども。で、とりあえず今回はまあ2列スロットの方で表示してやった方がいいのかなっていう感じでございますけども、あとどうしようかな、もう1種類壁に関しては、まあいいか、モヒカンでこの感じでいきましょうか。で、あとはパーフェクトと目とムートでございますね。あー、1個空いたな。どうしようかな、ここどうしようかな、なんか違うキャラクター入れてみるか、せっかくなんでね。よし、じゃあ真田入れましょう。もう完全ゴリ押しだね、これね。まあとりあえずどんなもんだかやってみようかなと思います。ということで、じゃあまずはですね、こちらでございます。ゾンビ進化への道、激ムズでございます。じゃあ行きましょう、出陣。さあ、早速やってまいりましょうか。で、ああ、なるほど。序盤で出てきて、どうなんだろうね。こっから大量に湧くんで合ってるよね、その辺に関しては。まあいいや、じゃあちょっとお財布ダメしつつやっていきましょうかね。ああ、まだ、ああ、オッケー、リスの方が来ましたので。じゃあどうしようか。もうこのままさ、もうムートに突破したいよね。なんかいけそうな感じもするんで、どうしよう。あ、でも結構こんなにあれか。意外とこんなに荒ぶるんだね。どうしようかな。ちょっと待って。リスンがめちゃくちゃ邪魔だな。ガラ空きになったところで、ムートを離したいんだけど、ちょっと、あ、今だな。ここのタイミングでとりあえず様子見ていきましょう。で、これで、オッケー。どうだろう、こっから大量出てくんかな。そしたら困るんだが。あー、なるほど。いっぱい出てきちゃった。いっぱい出てきちゃったんだけど。あー、早く終わんない、これ。とりあえず、もう、ボン。あー、オッケー。よし。あー、だいぶお財布に余裕出てきたな。どうしようか。なんだよ。っていうことは何でしょうね。超激ムズに関しても同じような感じかな。あ、やべ、めちゃくちゃ出てきたんだけど。すごいな。うわー、これさ、待ってにゃ、ちょっと待って、名前忘れちゃった。なんだっけ。あ、ニャンピュータだ。なんで出てこなかったんだろう。そう、ニャンピュータ欲しくなるよね。あー、もうここまで来れば大丈夫そうですね。もうなんかタップするのが疲れるんだけど、これ全然間に合わないんだが、よし。まあ、ここまで来れば大丈夫ですよね。まあ、激ムズなんでね。まあ、まずは。まあ、次が多分一番本命かなと思いますんで、このまま頑張っていこうかなと思います。これで落ちない？いや、無理だよね。じゃあ次行きます。さあ、ということで、これでラストでございます。ゾンビ進化への道、超激ムズでございます。それでは早速、このまま同じ編成でやっていきましょう。じゃあ行きます。出陣。よし、あー、狭いな。めちゃくちゃ狭いんだけど、大丈夫か。で、さっきと同じ感じじゃないのかな。まず1体出てきて、その後に、城の方を攻撃すると大量に出てくるみたいな、そういう感じじゃないのかなと予想はしてるんですけどもね。なので、まあ、序盤の方はできるだけちょっとこう、あー、全然違ったわ。なんだよ。出てくるんだね。なるほど。あー、待って。ちょっと、ボーン、マシマシしてきたね。どうしよう。そうなると、あー、どんどん出てきたんだけど、どんどん出てくるね。リッスン邪魔。待って、もうこれ波動で蹴散らしたいね。
いやーでももうここまで来たらもう引き返せないんで、どうしよう、ちょっと待って、どんどん出てきてるんだけど、ちょっとおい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 、こんなに多いの、ちょっと待って、予想してなかったんだが、ちょっとこれは大変だね、どうしようか、とりあえず倒れてくれないとなんともならないんだけど、よし、徐々に倒れてきてはいるんだけど、オッケー、危ないな、しかしながら危ない、まあここまで来れば大丈夫じゃないのかなと思うんで、とりあえず、ひたすらもいや、もうガンガンちょっとキャラクター出していきましょうか、よし、いや多いな、しかし何よこの数、大変だねこれね、でもまだムート頑張ってるね、もうちょい頑張りましょうか、もうちょい頑張ろう、これね重なってるとね、だいぶね、そう削った時すごいね、楽になるんだけど、何もずっとこの調子、もうこの相手の生産ペースはこれもう終わらないの、ずっとこのままなのかな、まだムート頑張ってる、よしまだ頑張れ、お前まだ倒れんなよ、まだ倒れないでよ、もうちょい頑張ってからちょっとリタイアしてください、よし、でもだいぶ減ってきたね、もう山は越えた感じかな、なんかここまで来ればもう大丈夫じゃないですかね、なんかパーフェクトに関してはなんかだいぶそんなに数の方はいない、オッケー、ムートいけますね、はい、よし、このままとりあえずムートめちゃくちゃ頑張ってんだけど、すごい、こんなに荒ぶっててね、もう疲れちゃうよね、これ終わったらね、もう休憩してくださいなって感じございますけど、よし、あれ、もう、だって、真田、あなた、もう、終わるのが早いんだが、よし、いいね、これ、ワンチャン2周目、ムートあるんじゃないの、これ、いけちゃうよね、ここまで来たら、2周、でももう終わっちゃうね、もう、パーフェクトめちゃくちゃ重なってるんだけど、すごい枠みたいになってるけど、よし、もう大丈夫そうですね、よし。じゃあこれでとりあえず獲得できますんで、終わった、よし、オッケー、これで終了でございます、ということでドロップホース EX キャラクター猫ゾンビ第3形態ゲットでございます。じゃあ早速ですね、今回第3形態にさせてチャレンジステージの方で軽く使って今回の動画を終わりにしようかなと思います。さあ、ということで、早速ですね、進化させていこうかなと思います。はい、ということで、こちらでございます。じゃあ、早速ですね、レベルの方を20レベルにさせて、ちょっと使っていきましょうか。じゃあ、せっかくなんで、今回もまた第一形態から、ちょっと下のテキスト読んでみましょうか。改めましてね。はい。じゃあ、とりあえず、まずは進化させていこうかなと思います。じゃあ、いきます。はい。さあ、ということで、まあ、2体目でございますね。この間は何だったっけ？何をしたんだっけ？あ、こちらでございますね。この間はマッチョだったんで、まあ、このまままだ残りね、まだまだありますので、まだこの調子でちょっと頑張っていければなと思います。はい。じゃあ、とりあえず今回、毎度恒例、下のテキストの方ですね、第一形態から読んでいこうかなと思います。ゾンビメイクを施した戦闘向き高級ユニット、ネコフィッシュよりも扱いやすい、破壊的に滅法強い。っていう感じでございますね。じゃあ、お次、第二形態でございます。デビルネコでございますね。デビルメイクを施した戦闘向き高級ユニット、ネコフィッシュよりも扱いやすい。あれ、待って、これ同じじゃないの？これ、ちょっと待って。同じじゃない？ちょっと待って。気のせい？違う。ゾンビとデビルね、メイクの方がちょっと違いますね。メイク名がね。はい、ってことで、まあ、赤い的に滅法強いって感じでございますね。はい、じゃあ次、ラストでございます。第3形態でございます。高鳴るハートが止まらない戦闘向き高級ユニット、ネコフィッシュよりも扱いやすい、赤い敵とゾンビに滅法強く、範囲攻撃を取得っていう感じでございます。じゃあとりあえず今回ですね、こちらネコボーンでございますね、早速チャレンジステージの方でちょっと使っていこうかなと思いますので、早速移動しましょう。さあ、ということで、早速ですね、今回無事第3形態にさせました、猫ボーンですね、使っていこうかなと思います。じゃあ行きます。はい。いや、使うのもだいぶご無沙汰なんだよね。もう本当に普段ね、使うとしても、多分、ニャンコンボで編成に入れるぐらいで、そう、こうやってね、生産するかって言ったらなかなか使わないんで、いや、久しぶりに使えていいですね。意外とそう、結構この見た目好きなんだよね。全然猫っぽくないんだけど、ね。まあ、気持ちこのね、猫のこの、なんつうんだ、この尻尾には耳がある。くらいなんですけどもね、もうこの骨によってね、このね、可愛さっていうものを全て書き消しておりますけど、まあでも個人的に好きなね、ビジュアルをしております。なんかこれ普通になんかグッズ化してもいいんじゃないのかなとは思ったりしますけれどもね。はい、っていう感じでございますね。またとりあえずですね、まあ随時海岸ステージの方もやっていこうかなと思いますので、お楽しみにしていてください。ということで以上になります。
はい、ということで今回はですね、こちら海岸のゾンビ襲来に挑戦いたしました。結果としては無事、クリアすることができまして、こちらの猫ボーンに第3形態にさせることができました。まだまだね、残るちょっと EX キャラクターの方もですね、まあ第3形態にね、させられるので、また随時ちょっとやっていきますので、まあ応援していただければなと思います。ということで今回動画は以上になります。ここまでご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。まあ